で生きている人なんかいない。必ず誰かとつながっている。愛されていない人なんかいない。ただ知らないだけ。人と違うことは素晴らしい。戦わない勝利。それは誰にも真似ができない自分らしさ。誰かと戦うことじゃない。比べるものでもない。本当の自分に会うためのレッスンは自分の中にあります。一人では分からなかったことも巡り合う人たちが見せてくれる。心のままに今日という一日もあなたが輝く日へ続きます。イズム100の音を奏でるクリスタルタイム。毎週金曜日10時からの2時間。どこにもない、今までと違う、誰もやらなかったスパイシーな番組です。ハートフルで魅力的な音楽と言葉の世界。メインパーソナリティは下町エレガント大使キリンがご案内いたします。そしてパートナーはワンワンマームのミッチーナ。はい、福岡見で門番でワンワンマームの私がサポートをさせていただきます。いつだって盛りだくさんなクリスタル。みんなができることで支え合う。できそうでできないことを全部やってしまうのもクリスタルスタイルの一つですね。100人100色ですからね。ね、珍しいね。うん、今ね、いろんなこと、今10個ぐらいいろんなことやってたんです、ね、いっぺんにね。女子ってそれできるんだよね。そしていつもと違う音がした時に、何があったのってなるんだよね。これね、つい一昨日ぐらいも仲間たちとそういう話になって、女ってすごいよねって言ってた。やっぱりもう絶対できないって言うもん。できないね、うん、人を中しかできないですね。中って何？最近そういう気分赤子のようだよね。なんだかなって。そうです、怒る気力もなくなった男の子。男たち、はいはい。ちょっと待ちなさいって言ってたんだけど、もうダメだなこれ。はい、ゆっくり成長してください。そう、それでも許せちゃったりとか受け入れることができちゃうのも女の人の凄さでしょ。まあね、だいたいなんで母親っていうのはね、あの男の子って母親をこう踏みつけないと先に行けないって誰かから教わったのっていうから、わざわざ踏みつけていくんだよね。最初の反抗期って廊下ですれ違う時に寄ってきてさ、どけって言うのよ、肩ドンって。いやいやいや、そっち歩けばいいじゃないと思うんだけど、そこから何かが違う。昨日まであの可愛かったあの子はどこにっていうような目つきになるのね。へえ。私なんか業種どうしたのって言うとさ、もうそれも腹立つわけよ。とか言われてさ、今ちょっとママにみたいなさ。わかる。なんかほら、今日聞いてないから言っちゃうけどさ、社会人になるわけじゃない。社会で揉まれたなんかしわ寄せはまた母に来るわけよね。来るわけよ。みたいな、それも私のせい。反抗期リターンズですね。そうですか、びっくりしちゃうよね。だからって大人の男の人を見てさ、そうでもないかって、あ、一緒だっていうのが最近見るからさ。成長しないってことだね、そこの部分はね。決めてんのかな。うん、ないんじゃない。だからその変わるとか変化とか成長するっていう概念がないんじゃない、そこは。可愛いって思う部分もあるけど、ってあのうちにリアル若いのがいるから、一緒悩みが一緒、成長も一緒、嘘って。も一生そうってことですね。はあ、変わらないんだ。変わらないってことじゃない。うわ、うわ、すごい。そんなことってあるんだね。長く生きないとわからないね。期待して結果的にね、しなかったねっつってね。あ、そう思うとなんか許せちゃうな、またさらに。あ、そういう到達の仕方があるね。そういうもんだ。そうね、変わんないんだもんだってね。しょうがないね。まあどっかでさ、逆にさ、男の人たちも言ってね、女はさ、すごく言ってますよね。いいんだ別に言うと、そういう時は私言う、女ですけど何かっていうか、ずるいよね。口が達者ってやつだよね。分かっててるね。分かってるからね。そういうところも、ね。それもなんていうの？戦いじゃなくて、そうよねって言いながら、和気あいあいと折り合いつけていくのがいいんじゃない？そう。こっちは和気あいあいとやりたいわけですよね。そうは言ってもね。だって
男の子なんて分かり合えないから、なんか一緒にいることで学んだりなんとかするんだよね。うん、そうですね、きっと。そうです、あ、そういうたどり着き方なんだ、ね、きっと。分からん、セキタイチがだいぶ入ってますね。また、また、あ、まだ癖だ。ほんと気にしちゃったね。まだ期待するんだっていうぐらい期待するよね。なんかさ、分かってと思うのもあるし、そろそろ分かるだろうとかさ、うん、思うじゃん。そんなこと351年かやってるわけですよ。まだ学ばないんだなっていう、ね、それもだからキリシャと変わらないところじゃないですか。あるパターンなんだよね。そう、もうやだ、何にも伝わらない、でも頑張るってずっと何百年も。めんどくさい。あと何回があるよね、こうやってずっとね、長い人生。ちょっとこう波がどう、小さくなって深くはいかなくなったじゃん。あ、そう、帰ってくるの早くなったね。おー、バンバンって言うとはーいってこうやった。分かった、ヨガしたからキック力がついたね。バーンってね。なるほどね。ものは考えようだね。そうですよ、ね、そうやってお互いに許し合いながらさ、男も女も、うん、ね、生きてるわけですよ。だから今日なんでこんなオープニングが深いトークしてるわけですか。え、今日だってさ、やることやんないのがうちにいたんだもん。なんだよと思って出てきたから、言わずにはおられない。オープニングで言ってやると思って、いつか一番につけ聞くんじゃないよ。聞くとまたほら、ね、すごい怒るからさ。あ、そうなんだ。どういうことって。なんでもないでーす。あなたのことじゃないよって。もうキャラを最大限に活かして、忘れちゃったとか。腹立つ。私がその、 あの相手でもイラッとしますよね、それはね。あ、そう。うん、知るか。そうですね。いたもん勝ちですから。はい、はい、そろそろ始めましょうかね。降っても晴れても一日の始まりはクリスさんから。お、さあ、それではコンシェルジュさんのコーナースタートしてまいりましょう。おはようございます。はい、なでしこがくちえこです。おはようございます。いつもあのお気づきかと思いますけれども、ちえちゃんはですね、なでしこの話するときはいつも着物で来てくださいって言って、はい、素敵ですね。今日の着物は、今日はですね、うん、ちょっと風なんですけれども、本物ではないんですが、うん、琉球ガスリ風です。だから見たことありますか。あら、あの観光でさ回るもん、そこのところを。ほうほう、うん、と帯はあの今日ね夏らしいので、うん、ハイビスカス。ですちょっと見たい見たい。ユーストリーム あのリスナーの皆さんにサービスしていただいて、ハイビスカスなんていうのもあるんだね。そうで、これちょっと20年ぐらい前にいただいてしまったんですね。で今日朝着ようと思ってちょっと私あたふたしました、実は。うん、あの帯ってあまり着ない方、着る方でも意外とご存じないんですけれども、うん、関東巻きと関西巻きっていうのがありまして、卵焼きみたいなね。あれ時計回りと反時計回りっていうのがありまして、あー、そういうことか。で、ガラッと形が違って、私いつも関東人で関東巻きなんですけど、あー、なるほど。でも関西人の方も関東巻きらしいんですよね、どう聞くと。へー、で、今関東巻きで、ほとんどの帯ってここに柄が出るように全部についてないじゃないですか、うんうん、前に柄が出るように巻いてあって、普段は関東巻きしか使わないので、うん、普通に巻いたら柄が出なくてちょっと衝撃で、うん、反対巻きって朝反対巻きをやってみて、うん、意外と右左逆だと全然できないんですよね。ああ、そういうこと。30年ぶりくらいに関西巻きの帯を締めて朝からあたふたしてきました。なるほどね。知らなかった、そのどっち巻きとか柄が出る出ないとか。着付けの本とか見ても基本的には関東巻きのものが書いてあるので、逆のものがあると多分驚かれるんじゃないかな。当時はね、いっぱいあったんでしょうね、まだね。そうでしたか。落ち着きましたか、じゃあ少し。はい落ち着いたところで、はい、今日は何の日でしょうか。今日最近みんなすごいみたいなクイズが、はい、ね、みっちなさんクイズ流行ってるので、私も、ね、流行ってんだ流行ってんだ。何度も全然ちょっとカレンダー見ちゃったりする。意外と、何だろう、分かんない、分かんない、うん、金曜日金曜日は確か金曜日は確か、うん、はい、ない昔はとても重要な日だったんですけど、今結構流行ってないというか、メインにされてなくて、知らない方が多いかもしれないですけど、今日はなんと、なんとなんと、じゃん、書いてきました。和菓子の日。
みんなびっくり。本当知らない。全国和菓子協会というところが制定したんですけども、決めたのは昭和54年ということで意外と新しいかと思うんですけども、これはもともと過剰の儀という昔からある儀式のある日で、その日にちなんで作ってるんですけども、平安時代から始まった古いもので、16個和菓子を買って食べようっていう16個、はい、16だから。そうで、この日にね、昔は江戸城で饅頭とか羊羹とか女の和菓子を2万個以上用意して、将軍様が皆さん、下の旗本さんとかに全部手渡しで渡されてたそうです。そんな日だったんだということで、今日は私もお饅頭をお持ちしました。すごい楽しいね。それもなんといいことに食べるだけで厄よけ、祝福ができる。今日絶対和菓子を食べてください。ぴったりね。ちょうだいちょうだいって、スタジオのメンバーがなっちゃいますから。知らなかったわ。私はね、欲張って16個食べようという方もいらっしゃると思うんです。ちょっと厳しいって言って、で、16個買うのもちょっと厳しいって言ったから、16個は厳しいって言って、1の仕事で7でもいいっていう。あ、なるほどね。7個っていう。和菓子屋さんも意外とやられてないところも多いんですけれども、老舗の和菓子屋さんなんかは今日1日限定っていう和菓子が来てます。なるほど。トライ屋さんとか種屋さんとか、パッと聞いて古いなっていうところは、そういう今日1日限定の和菓子がありますので、ぜひ行かれてお求めいただくと運がアップアップ。すみませんね、これを目当てに、じゃあみんな今日は結構来るかもね、お店。そうですね。え、そうなんだ、知らなかった。可愛いんだろうね。じゃあ私 1+6 で7個取ろうかな。後でね、いただきます。素晴らしいね。必ず饅頭ってことはないんですけれども、小豆がやっぱり厄除けにって昔は言われてたので、小豆の後のものを食べられるといいなと思います。いや、今日もいいことを教えてもらいました。食べ物つながりました。食べ物ね、つながりましたね。ありがとうございました。なでしこ学ね、はい、楽しいですよね。ちょこっとずついろいろお知らせしたいんですけれども、ね、手拭いは楽しかったですか。楽しかったですね。でちょっと今回は参加できなかったので、ね、お品物だけお願いして作っていただいたんですけど、まあね、ガラガラ、あんな風にして手拭いて使うんだっていう、意外と変化だったり、風呂敷の方はまだ馴染みがあるかもしれないですね、今ね。そうですね。でもこれからの季節、手拭いちょうどいいですからね、ぜひ使っていただきたいと思います。ちょっとおしゃれよね、ああやってちょっとさ、手拭いよって言って。伝わんない。クリスタルにはほらチャリティーで作ってる、ウーさん柄のね、作品作るといいですね。ね、かわいいよね。作ったキリンさんはウーさんで作りました。あ、そうなんだ、ね、見せてください今度ぜひね。なんで内緒なの。また楽しい情報ね、なでしこ情報をお伝えくださいませ。はい、今日はありがとうございました。なでしこ学のちえちゃんでした。知らなかった。6月16日和菓子の日。でもなんかそういう、ね、日がこう一つ二つ増えていくと楽しみが増えていくのでね。いいですよね。ごめんなさい、すぎちゃったけど、来年はちょっとまた違った準備の仕方もできるかもしれません。さあ、それでは続きまして、感謝でございます。はい、こんにちは。え、何朝なの。こんにちは。こんにちは。こんにちは。吉村です。ねえ、ありがとうございます。和菓子の日でね、今日は。今聞いたんでしょ。今聞いたんでしょ。ちょっと使っちゃいますよね。どうぞ。昨日は夜更かしだったんですか。昨日ですか。いや、昨日寝ましたよ、ちゃんと。あ、そうですか。はい。たまによく寝るとそうやってぼやっとしちゃうんだね。そうそう。ほら、昔のままさ、テンション上げてくるよね。すごい今ボーっと入ってきましたもんね。そう声電話出す、今寝不足なのかなと思いきや、いっぱい寝たっていうやつでしたね。はい、じゃあちょっとクイズ出していいですか。しかしか、どうぞ。クイズじゃないな、パンダといえば
パンダといえばね、ジャイアントパンダなんですね。何それそれ、ちょっとニッチだわ。ニッチですよ、うん、パンダといえば、うん、はい、いいよ、じゃあ、はい、これもね、さっき20分ほど前に覚えた知識なんですけど浅い話してらっしゃったんですよ、ここでラジオで。あ、そうですか。それ聞いてて、うん、はい、使ってやろうと思って。ちょっとあのパンダパンダって言うけど、正式にはジャイアントパンダっていうなんですかね、なの、ちょっと僕もあまり知らないで、うん、あのね、ちょっとそれ聞いてて、うん、僕引き返してすごい笑ってたんですよね、うん、もうツボに入っちゃって、あら、なんか何が面白いのと思って、うん、そう、そしたらパンダってね、あの関わることないですよね、はい、生活の中にいないもん、いないですもんね、うん、そう、なんかそのギャップがすごいパンダに対して誠実に喋ってらっしゃったんですよ。ああ、そうその温度差がすごい楽しかったなって思ってそう、今話題ですからね、赤ちゃんね、赤ちゃん生まれてね、そうそう、なので今日ちょっとギャップについて話しようかなと思いまして、うん、はいはい、今日朝ですね、電車に乗ってて、まあ、前にちょっとこう体のごついね、怖いおっちゃんが座ったんですよ。お、はい、でまあ僕あの結構本好きで、うん、電車の中でこう読んでて、じゃあなんかこうちょっと怖くて来たなみたいな思って、すごい怖い顔してるんですよ、うん、腕組んでこう周りをね威圧するかのような。あ、そう、そうそうそう、朝からね。そうで、その時にね、あの鼻に虫が止まったんですよすっげえ怖いですよすっげえ怖い顔したおっちゃんで、想像しただけでなんか面白いでしょ、ね、面白いね。そうで、気づいてないんですよ、虫が止まってるの。そう、ちっちゃい虫だったんで、うん、で僕はすごい見えてて、もう笑いをこらえて押してあげるわけにいかない。そうそうそう怒られそうですね、忘れたら。そう、うん、それもギャップで面白いなっていうのがあって。そうね、そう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 、ギャップってね、すごく本人はね、うん、あまり自覚してないことも多かったり、うん、なんか嫌だわって思ってることがあるんだけど、はい、すごくそれが魅力的だったりすることがあるんだってね。で、私もよく狼から言われるの。あ、そうですか、うん、なんて言われるんですか、道野さん。キャップ、教えない。なんで言ったそうなんだって、それが魅力になったりもするからね。キャップって面白いですね。面白い、面白い、楽しいんだらいいと思う。うん、そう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 。で、まあ、今読んでる本で海賊と呼ばれた男って聞いたことあります、うん、知ってる、知ってる。映画化も、ね、ちょっと前ですけど、うん、そうそうそう。で、私もあの自分の会社のホームページにブログを、ちょっとね、暑苦しいブログを僕書いてるんですけど、うん、ここでも伝えて、なんかそのギャップって本当に魅力、うん、今ね、お伺いした魅力なのかなと、うんうん、でそこに出てくるね、あの社長さんがいてるんですけどね、国岡鉄道という主人公なんですけど、うん、その方ってすごいこう社員のことを思うんですよ。で、平気で頭を下げて自分が悪かったとか、やっぱり素直な言葉を出すと。あ、社員の人に対して。そうです、そうです、うん、すごい厳しい人なんですけど、うん、そうで、家族のように、あの子供のようにこう社員を可愛がると。でも世間一般のね、社長さんってやっぱり頭が下げれない、うん、やっぱりこう自分の地位を守るじゃないですけど、それが当たり前の形じゃないですか。逆転するっていうのはすごいことなんだなと思って。うーん、あ、そうか、それもギャップだね。ギャップでしょ、立場、役割とのギャップだよね。そうなんですよ。まさかこんなにうまく話つなげると思ってなかったんですけど、判断の話からね。そう、そうだね。そう、たまたま話しようと思ってたこととね、そのちょっとパンダの話が面白かったんで、つなげてみましたけど。そのギャップっていうのは意識的にこう自分でコーディネートできたりするもんなの？どうなんですかね。いや、僕なんかまだまだね、歌のちっちゃい人間なんで、その頭下げるのもなかなか勇気振り絞ってするぐらいなんで、本当に社員と社長、誰が社長で誰が社員なのっていう、ような感覚ですよね、まあ、周りから見ると、でもちゃんと組織としては成立してるわけですよ。そうです、そうです。だからそういう点からこそ、あの社員さん、子供たちもね、こう社長についていこうと、信頼も生まれるんじゃないかなっていう、まあ、覚悟がでも必要ね、やっぱりそういうことする社長さんは。社長さん、そうですよね、やっぱり初めは恥ずかしいとか照れくさいとか言えないこととかもいっぱいあると思うんですけど、まあ、やっぱ覚悟を決めた瞬間、こう周りが変化する、変わるよね。ね、そうです、そうです、そうです。
よしところの会社でいろんなことを応援してるけど、はい、そんなこともね、そうですね、応援してるんだもんね。はい、API 事業も言うたらそれに本当に近い形のサービスにはなるんで、うん、社長さんがありがとうと、うん、社員さんに向かってね、そうだよね、はい、そうなることで本当にこう組織って生まれ変わるかな、うん、うん、すごいこと、ワクワクするね、なんかね、でしょう、今いろんな準備も進んでるところですよね。そうです、そうです、ね、思いだけがね、結構先走っちゃってすごい空回りをしてるんですけどそう、いろんなご案内とかがね、これからまたできてくるので、そうですね、お伝えできますね、はい、ぜひぜひ、ちょっと面白いもの作ってるんで、うん、また、やっとほら、前のめりにこうやってきたことが形になって、これから、そうです、そうです、そうそうね、これからもね、いや、まあ、広めるのは本当大変ですね、うん、まあ、でもほら発信してさ、みんなにね知ってもらって協力してもらってっていうところからだと思うので、はい、そうですね、はい、それこそ頭を下げ、そうだ、そう、頭下げてギャップ、そうですね、あんまりギャップないけどね、ギャップないですかぜひ頑張ってください、ありがとうございます、はい、はい、ありがとうございました、はい、はい、ありがとうございました。新しいことをやっぱり始めるってのはなかなかね、エネルギーもパワーも必要だと思いますけどね、そんな時こそ自分の進化が問われると思いますので、ぜひ応援もしたいと思います。はい、では次のコシェルジュさんです。はい、おはようございます。はい、おはようございます、うん、赤坂で美容整形してみてもらいたいです。はい、さゆりちゃん今日すっかり夏らしく、いやー、二人でなんか手出しちゃって夏って感じです ね、 ですね、出したくなりますよね、あんまりにも暑くてね。はい、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日なんか全然自分の仕事と関係ないかもと思いながらも、うん、なんかすごい気になったことがあったので、はい、ちょっと言いたいなって思ったんですけど、今あの家族が当たり前になってきていて、うん、おじいちゃんおばあちゃんがいないね、うん、お家が多いんですよね、うん、だからなんか若い人が赤ちゃんを産んだ時にお家にこもっちゃう、うん、でなんか結局言ってくれる人って民生委員とか保健所の人とか、うん、そういう人、あとあの病院の先生とか、お仕事にしてる人たちだよね、そういうことをね、うん、そういう人たちの意見ってなんか外貨的っていうか、うん、例えばこの育つ成長線があったら、うん、その中に入ってないと大変だろうなって言うんで、またこのお子さんは小さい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 って、あ、みんなが言うんですよ。なるほど、うん、で誰もいないから不安になるじゃないですか、お母さんって、うん、そうだよね、で私の育て方が悪いなみたいになっちゃって、うん、どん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 落ちていっちゃって、でなんか赤ちゃんに当たるようになったりとかしやすいんじゃないかなと思って、うん、そうね、世界がやっぱりすごく小さくなるもんね、そうなんです、なかなか自由に人に会えない、外にも出られない、情報は少ない、うん、ね、言われたことをだって受け止めていくしかないもんね、そうなんですね、うん、結局お友達作るにしても気力がなくなってますよね、うん、自分に自信もなくなってますし、そうだね、外出るのに綺麗な格好したいけど、うん、赤ちゃんの世話だけで終わっちゃってるから、うん、綺麗な格好もできないまま、あとよくね、買いに行くのだって赤ちゃん連れて買いに行くわけにもいかないですから、もう何も全てがそこに集中するから、エネルギーも時間もね、病院も行けないし、ね、大変だよね、うん、だ結局体に歪みが出るっていうか、なるほどね、だから本人は疲れてない思いながらも、なんかどんどんこう力が入っていっちゃって、うん、どんどん自分を痛めつけてる、うん、そういう人がいるんじゃないかなって。なんかさ、真面目でほら頑張り屋さん、うん、ね、だと余計そう なお一層そういう傾向があるよね、あのできないとかさ、言えないタイプの人とかね、パーフェクト主義の人、そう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 、子供ってもう絶対パーフェクトに育たない、そうだね、あの私は経験ないけど、でも周りのいろんな人の話聞いてると、どうやらそうらしいなっていうのはね思ってます。だって外で出ようってこの時間に子供と出かけようと思って、うん、全部用意して大丈夫出てるよブブお尻から出てるみたいなあるよね、アクシデント30分ぐらい時間ずれてね、なんか
遅刻した自分がすごい悪い人みたいな。なるほどね。でも生理現象なのね。そうだよね。しょうがないんだけど、それが周りが分かってくれたのか。あ、それすごく大事、うん、ね。理解してあげることって大事だよね。なんかやっぱり今結婚される方も年齢がどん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 後ろに下がってきてる。晩婚化がね進んでますね、うん、だから経験がない人ももちろん多くて、うん、で経験がないからその子供の泣き声がイラッとする人も多くて、幼稚園問題とかあるね。すぐ近くに立てていいか悪いかみたいなこともあるしね、うん、なんかそういうのでも公園に立てるって一言言ったら、うん、よかったわね、こんな広いとこでお子さんたち遊べてっていう人と、うん、なんか邪魔だもん、声が聞こえるじゃないのっていう人もいて、さゆりモノマネがちょっとなんか声が入っちゃうんだよね。上手でしょ。いいよ、ね、まあ、そういうのと正反対の人がこの公園にいっぱい来てるんだと思って、面白いね、うん、だからそういうのを受け止めて、自分を自分で生きていかなきゃいけないっていうのを改めて感じてほしいなって、うん、誰かに言われたからこうなのかしら、なのかしらって悩むんじゃなくて、自分はこうって決めて生きてほしいって、うん、なんかやっぱ先、そういうほらさゆりちゃんもそうだし、おかみもそうだけど、先行く人たちのさ、そういうエールっていうの、もうこれほど心強いものってないよね。いいんだなってやっぱり。ぜひとっていいの。子育てなんて専門家いきませんか。そうなんだよね。だって思い通りに、じゃあこの大学ね、ここまでねって、ここの就職まで決まったって、うん、親が線路引いて行った子って、初めて挫折した時、うん、再起不能結構思いますから、ね、やっぱり小さい頃から嫌な思いもいっぱいして、理不尽だと思いながら友達関係も作り、先生なんてこんなこと言うんだろうって思いながら社会勉強して、大人になる方が打たれ強い子ができると思う。そうだね、そんなにうまくいかないんだから世の中、本当にね。大人になってからね、うまくいかないことも楽しめるぐらいのね、やっぱり余裕ができるといいよね、人生にもね、多分できるから自分で。そうだ、ね、思っていくね。だってみんな絶対強いはずなんですよ。そうだ、ね、うん、だけど結局口が言える人がね、だからこもってっちゃうっていうのがあるから。そうだね、あのサリーのサロンに行くとね、そんな話も聞いてくれるからね。なんかこうね、ぶちまけたい人はぜひ赤坂に来ていただくんですよね。じゃあインフォメーションしとこうか。はい、中央線赤坂駅通報ある。通報ある。お店の名前なかなか言わないんでね、みんな代わりに言ってあげてください。はい、さりちゃん、今日もありがとうございました。人生の先輩の話ね、大変ためになりました。ありがとうございました。さあ、それではここで進行、ちえちゃんにね、交代したいと思います。後半も引き続きお楽しみください。はい、続いては。はい、おはようございます。おはようございます、はい、中高年のアンチエイジングサポーターでクリスタル特派員のカッツンです。今日結構哲学的な話が多かったですね。そうですね。朝から頭フル回転、ね、ほんとほんと、はい、そんな感じでした。で、あと2週間もすると6月が終わり、はい、今年もいよいよ折り返しに、いよいよというか、まあ早くも折り返しですよね。で、まあ、はっと気づくと夏だ春だって、こう季節の移り変わりで1年のことを振り返ることってちょっと減ってくると思うんですよ。なんかお正月とかは今年1年こんな風に過ごそうとか、こんな年にしようとかっていう目標があったりとか、いろいろ自分の運勢みたいなのがすると思うんですけど、ここで中だるみをピシッとさせるために、中だるみになりそうなこの時期のために、たまたまですね、昨日今日テーマ何しようかなって考えた時に、ボルサリーノ関さん、ボルサリーノってあのお笑いのコンビの方だなんですけど、はい、が、出版されている開運飯、すごい本を発見して、ちょっと購入までに間に合わなかったので、ちょっとごめんなさい、こんな風で開運飯というのを発見して、これはちょっと2017年後半の運気上げ上げでいきましょうの、テーマにしてみようと思いまして、今日は開運飯を紹介させてもらいます、はい、こちらの
食べると人生が変わる開運飯は、パワースポットやパワーストーンがあるように、はい、食事にもパワーフードがあるという考えのもと、引用語行を中心に民間伝承や風水、栄養学などを15年研究して作り上げたという特別レシピです。すごいですね。はい。で、この本をご購入された方はご存知だと思うんですけれども、あの表紙にですね、帯にそうなんです、トレンディエンジェルさんがなんと食べたら M1 で優勝とか、あと、まあ、他にもあるね、鬼奴さんが結婚とか、あの、その芸人さん仲間たちで、関さんのレシピで食べると開運になるっていう噂もすごいらしいですね、芸人さん仲間の中ではということで、今回は2017年の開運飯を特集したキャンキャンの雑誌キャンキャンのサイトで特集してたので、はい、2017年の金運、対人運、恋愛運の開運飯を私も紹介させてもらおうと思います。その運気によって食べる対象が変わってくるってことですか。そういうことですよね。でまず金運なんですけれども、はい、稲荷そばが、開運パワーフードのナンバーワンらしいんですね、はい、うん、でお揚っていうのが商売の神様にお供えする食べ物なので、商売繁盛になる、うん、しかもその中に、穀物類とかっていうのがね、財を入れるっていうイメージがあるので、うん、その商売繁盛するお揚げに財を入れたら金アップみたいなイメージだと思うんですけど、うん、なんでご飯じゃなくてそばなのかというと、そうですね、ね、そこがポイントで、うん、金細工の職人さんが床に散らばった金をそばのお団子で集めていたことから、そのそばは金を集める縁起物っていうふうにされているらしく、これ私前に一回聞いたことがあって、はい、おそばを食べ続けると幸運が、まあ、の金運がアップするよっていう食材らしいんです。そうなのでおそばは おすすめです。はい、あと2017年は鳥年なので鶏肉がパワーアップの一つだということですね。でさらに海苔巻きが金運の開運飯だということなんですけど、はい、黒い食べ物って魔除けにいい食材で、うん、黒い海苔とあと財の象徴であるお米を巻いてお金を守るっていうイメージがあるらしいんですよ。ということで、金運アップがこの3つ、さらに対人アップ、なんか人とコミュニケーションちょっと苦手な方も多いと思うんですけれども、はい、対人アップにはスパイシーな料理、タイフードとかは、うん、メンタルを強化してくれるので、うん、まあ、取りすぎると我が道を行く人にもなりかねないということで、ある程度のそこそこの、レベルでほどほどに食べていただく、はい、あと葉物野菜は円滑なコミュニケーションを取れると言われていて、はい、植物が、ね、言葉を司るバランスを取るという、食材らしいんですよね、はい、あと根菜は、家庭や健康の土台を固めたりしてくれるという効果もあるということなんですよね。あと対運の、開運飯ということで唐辛子とかニンニクもいいそうです。そうするとあれですね、暑い時期にそう、特に今の時期ちょっとチャレンジしてみて後半戦対人を上げつつ、うん、いい人脈とかをね広げたりっていうのもいいかもしれないですね。あと、ま、恋愛運に最後ですね、恋愛運はトマトが、情熱的に恋をサポートしてくれるということでトマトが結構開運飯の一つになりそうですね。あとはチョコレート、チョコレート、はい、なんか好きな人、好きにもうちょっとこう親密になりたいなっていう方と一緒に食べるといいっていうのがチョコレートだそうです。さらに鍋が出てきたということでトマトを利用した鍋なんかは相当恋愛運アップになるということらしいですね。鍋もいいですよね。そうですね、こんな感じで2017年の開運アップをしていきたいというところなんですけれども、はい、まずは自分を知らなきゃということで私今回発表させていただきますのでちょっと後半でもちょっと説明させていただきたいと思いますが、はい、アイビーで初開催させていただきます自分カルテをワークショップを開催させていただくことになりました。はい、7月なのでまだまだ間に合います。なんかすごい気になるプレゼント付きっていうのがあるんですけど、はい、かわいらしいアイビー428っていつも、はい、言ってるんですけど428は四つ葉の428で、はい、四つ葉がなる栽培キットをですね皆さんにプレゼントさせていただこうと思いますので、はい、ぜひ皆さんお越しくださいませ。はい、今日はこんなところで、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。また後で、はい、後半もよろしくお願いします。はい。
タッツンの情報はいつもなんかすぐ試せそうで取り入れられるからいいと思いますが、私も今日は帰りカレーかタイフードを食べて帰ろうかと思います。続いてのコンシェルジュさんは、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は和菓子の日、和菓子の日、ありがとうございます、はい、知らなかったです、友達に和菓子屋さんの店主さんがいます。あ、本当ですか。はい、名古屋の方なんですけど、はい、バスケで知り合って、なんかバスケが好きな和菓子屋さんで、うん、でそこのチームのなんていうのかな、マスコットキャラクターがいるんですけど、マスコットキャラクターを焼きにしてドラ焼きを作る。バスケチームも皆さんキャラのマスコットっていらっしゃるんですか。あ、ほとんどのチームにいるんですよ。そこはなんかリード君っていう鳥がいて、その鳥の焼き印がついてて、めちゃ可愛い。行くと買っちゃいます。ね、今日は何でしょう。今日はですね、はい、お知らせがあります。はい。2020年の東京オリンピックありますよね。はい。そこの正式種目、にバスケの、はい、3×3 が選ばれました。はい、バスケっていうと体育館でやる5人制を皆さん、はい、が一般的なんですけど、実は3人制のバスケもありまして、はい、ですね、それ 3×3 って言うんですよ。なんか私のイメージだと3 on 3なんですけど、あ、よくご存知。 3×3 なんですね。今時は最近そうなんですよ。私もちょっとその辺の下りは勉強不足でよく分かってないんですけれども、はい、というわけで、ですね、実はですね、明日ララポート立川高尾で、日本唯一の3人制バスケットボール、この 3×3 のトップリーグがあるんですけど、はい、3×3 プレミアドットエグゼが、開幕しますので、で、無料で見ていただけるんで、無料ですか。あ、そうなんです。ショッピングモールの、はい、なんていうんですか、こういう広場みたいなところに、バスケのコートを作ってやるんで、もう買い物帰りの人とかがもう立ち寄ってみるみたいな。プロの試合はそんなところで見られる。はい、すごいですね。とてもね、迫力があるので、もしなんかララポートさん、大きいショッピングモールなんで、お買い物行かれる方とかはぜひ。はい、覗いて。今日オレンジ色ものはこのイメージなんですか。ありがとうございます。いつもグリーンオレンジの。ありがとうございます。実は私も 3×3 の方で推しのチームがありまして、はい、そこのチームがオレンジなんです。立川ダイス、はい、立川ダイスが、はい、ここですね。で、明日もオレンジ色の何かを身につけていくと、立川ダイスさんの方でなんか素敵なプレゼントがあるんですので、今日は一人で前日祭り勝手にやってるんですけど、明日からだぞって、みんなオレンジよろしくっていう感じで、でも、はい、みんなサポーターの方とかはサポーターって言わないですね。あ、そうですね、ブースター、ブースター、でもそんなにそれはこだわらなくても、私ファンの人は、みんなチームから来ていらっしゃる感じなんですね。あ、でも割とフラットな感じで、そこまでこだわりはないみたいなんですけど、でもまあ好きな方は着るっていう感じで、実はその 3×3 の T シャツとかそういうの持ってたら着たいなと思ってたんですけれども、はい、持ってませんで、もう一つチームがありまして、湘南サンズっていうところのチームの及川選手が、着るんだったら今日朝8時半に五反田来てくれれば渡すよってちょっときついですね。いけません。お気持ちだけ。及川選手、ありがとうございました。お気遣いを。はい。でですね、バスケも応援してますが、はい、頑張ってる個人事業主さんも応援しております。はい、今日はですね、実はですね、はい、久喜崎直江さんという方を紹介させていただくんですが、はい、いらして、ご褒美ですが、いらしてるんですよ。ありがとうございます。というわけで、その、癒されチャイナ、癒されチャイナ、はい、癒されチャイナを経営されている久喜崎直江さん、はい、はい、ご紹介させていただきたいと思います。はい、ご本人からの300文字ラブレターです。お疲れの方の駆け込み寺、癒されチャイナの直江です。みなとみらい線元町中華街駅徒歩1分、世界初目に特化したセラピーコスモアイをはじめ、20年のスポーツトレーナー歴を生かしたオリジナルメニューゆるリンパなど、他のサロンにはない施術メニューばかり、たっぷり3時間コースを毎月受けられる方、大阪から日帰りで受けに来られる方もいらっしゃいます。施術後
日常生活で使っている体の癖をお伝えし、普段から楽に過ごせるアドバイスなどもさせていただいています。心と体を笑顔で元気にをモットーにお客様とお付き合いさせていただいています。お疲れの時はぜひぜひ駆け込んでくださいね。久喜崎直江、直江さんです。なんかでもご本人も素敵ですね、写真よりか。絵も素敵、絵も素敵です。無理やり言わせてみました。イラストレーターです。はい、あの直江さんの施術、私も受けたことがあるんですけど、はい、この世界初目に特化したセラピーコスマイっていうのが本当に気持ちいいです。やはりあの皆さんね、毎日パソコンとか携帯、もう今は携帯スマホとかずっと、ね、長く見られてること多いと思うんですけど、どうしても目が疲れちゃいますよね、はい、この時に直江さんのそのコスモアイっていう、こう目の周りのツボをなんかこう棒っていう、なんか鉄の棒みたいなのこう押していくんですよ。うんうんっておっしゃってました。合ってますか？よかったです。そうなんですよ、もうそれが本当に気持ちよくって、気持ちよくって、やっぱやってもらった後は、うん、もうなんか世界がいきなりハイビジョンになっちゃうぐらい、うん、明るくなります。本当に明るくなるし、あとやっぱりなんていうんですかね、目がねパッチリする。いや、目大きくなっちゃった。フォトショップ使わなくても大丈夫みたいな。なかなか目ってね、触らないですもんね。そうなんですよ、うん、自分でもちょっとやりにくいところじゃないですか。目薬さそうかなぐらいで、マッサージの仕方とかもね、あんまりあれですね、こう温めてみたり冷やしてみたりとか、うん、そうなんで、ちょっと自分でやるのはちょっと難しい、うん、それあのお時間的にはどのぐらいですか？あ、10分、あ、私がやっていただいたのは10分間で1000円。はい、なので、手軽ですね。はい、あでね、今月の、あ、今月の来月ですね、7月の29日土曜日に、はい、恋する鍋の市、はい、第33回、浅草橋でありまして、はい、そちらの方にあの出展されるということで、はい、あのコスモアイも受けていただけると思いますので、はい、ぜひ興味のある方は浅草さんのFacebook を見ればいいですね。はい、こちらです。これだと怒られてますけど、こちらによろしくお願いします。はい、今日もありがとうございました。どうもありがとうございました。今日もコンシェルジュの皆さん